大沼保険サービスっていう会社も中で営業されていて、5月の中旬ぐらいまではここ占有されていました。で、こういったものって、大体 2,3,4,5 は同じような状況です。この辺ちょっとこうどれくらい老朽化してるかっていうのを見せていただきたいんですけど、結構配線がこういう状況ですので、これどこがどこに繋がってるのかと言われてもなかなか難しいですよね。これもともと採取場などを行っていたスペースですね。こちら7階です。で、金属なんかも売っていたので、こういうショーケースがこの階にはたくさんあったんです。今そちらにある高圧自動のキュービクルあるんですけども、あそこを最低限危なくないように直してもらわないと受けられませんというふうに言われています。でその金額が約1億円です。あと建物自体については我々の方でも今精査をしているところですけども、ちょっと使うためには結構な投資が必要なのかなというようなところを感じています。といったことも市民の方から広く知っていただいた上で、どのように利活用していくのかというのは決めていきたいというふうに思います。